20時をもちまして施錠をいたします。ポートバス名古屋立体駐車場に車両をお止めの方は20時までに出港をお願いいたします。続きまして10月23日空見駐車場に対するご案内を申し上げます。10月23日土曜日の搬出の受付となります空見駐車場は午前8時より受付を開始いたします。搬出日10月23日の空見駐車場の受付は午前8時より行います。お時間のお間違いがございませんようご注意をお願いいたします。続きまして出演に関するお願いを申し上げます。ポートバス名古屋敷地内の名古屋市火災予防条例により定められた場所以外での出演は禁止でございます。おたばこは必ず所定の喫煙所をご利用ください。続きましてパンチカーペットの作業に関するお願いを申し上げます。本日15時より通路へのパンチカーペットの作業を順次行ってまいります。車両は必ず15時までに館内へご移動をお願いいたします。
あります。